この基本条約書ですが、できるというのは、まあ、まあ、その審議会にとっては、画期的なことだというふうに思いますし、これから、まあ、議員代表制という形での中で、議員の資質が問われる、まあ、時代になってくるだろうというふうに思います。で、ありますから、やはりこの条例は、一人一人が同じ認識を持って、同じ考えを持って、その条例の制定にあたり、で、条例ができた暁には、それに向かって進めていくというのが共通の認識で、一致しなきゃならないというふうになりますので、まあ、今回、こういう形で、委員会の方から説明会をいただきました。今日技術をいるということではないと思いますから、何度も説明会を開いていただいて、より良いその条例に作っていただきたいというふうに思います。で、私は大賛成でありますので、そのようなケースから若干、統一する点を2、3点、お伺いをして質問したいと思います。議会報告会、これは、意見交換会、等が出てくるというふうに思いますが、この議会報告会という形になりますと、まあ、通常、定例会が、まあ、年に4回あるんですが、この4回の定例会があった後、開会をするのか、まあ、具体的な例になってしまいますけれども、そのようなことですね、そのような一点、まあ、判断権についてはお持ちには、おっしゃいました。それと、監視および評価という、まあ、条項があります。この点につきまして、今までは決算委員会、決算取引委員会という形で、まあ、監視的な委員会を設けているんですね。で、そのような中で、まあ、事前と事後の、まあ、この監視と評価を行うという形が、この条項に上がってきております。ということになりますと、予算の特別委員会、であるか、まあ、これが内容なんかありませんが、そのような委員会を設置する、まあ、考えを持っての情報なのかですね。それと、評価を明らかにする責務を有するという形になります。で、その情報があるわけですから、で、あると、その基準がどういうふうに持っているのか、その評価に対する基準ですね。そこが、この、自分評価、委員会みたいのをまた新たに設置をして役員を立てた、まあ、そのような具体的な考え方がもし、委員会の中で示されているならばお聞きをしていきたいと思います。説明を取ります。はい、委員長、委員長。はい、まず1件目の議会の報告会の時期なり開催についてでありますが、今回も、市民の説明会やったときに、やっぱり疑念だけだと、どこまでやんねんっていうのがすぐやっぱり質問出ちゃったんで、それで、こういったことの条例の次に、委員会の設置規定で、政策サイクルの運営ということで、一つの委員会として、広報広聴委員会、二つの目の委員会として、政策調査研究委員会、そして、めくってもらうと、最後に、金橋委員会、広報広聴委員会に関する規定の、じゃなくて、議会報告会、意見及び交換会の開催要項ということで、一応年1回ということで、ただ、相場番組なんかでも2回という規定しているんですが、まだ我々としても委員会の中でもそこまで、ちょっとあまり規定しすぎちゃうと、どうかなということで、まずは、年1回で、ただし議員は出身のところには入らないで、班を編成してやっていくということで、で課題についても、あまりこの時点で締めちゃうと、やりづらくなっちゃうだろうということで、報告会をきちんとやりますということを示す形での概要だけ決めさせていただきましたので、やっぱり議会って違うんですよね、予算前に重点を置くのと予算後に重点を置くのが違うので。そこは今後実施する段階において、年1回まずやってみるということで、検討の上、進めていただければというのが考え方、委員会の中での主な考え方です。それと、
も非常に幅広くて、行政としてもようやく行政評価を文書で出すようになったんですよね。で、議会の場でどこでやるのかっていうのは、答え、考え方でちょっと、あらゆる場で評価をやってもらうしかないんですが、ただ条例の中でいきますと、さっき言った8条の2で、ね、予算期間については、議会は予算及び決算の審議にあたっては、現行の事項による分かりやすい説明を主張に求めるということで、8条の1項の方は1から7項目、細かい回答ができますよね。で、こういったことも含めて、さらに予算及び決算については、審議にあたってはやるんですよということで、これも委員会予算を予算委員会して決算で委員会方式でやるのか、全員でやるのか、両方必要という場合には困るので、予算決算の審議にあたっては、全校による分かりやすい説明を求めるということで、どっちも可能な表現の方がいいだろうということで、そこ絞らなくて、今現在は決算だけ委員会方式、で予算は全員協議会方式になってますので、必要があれば予算の方も全員協議会でやり、さらに必要があれば委員会方式でやってもいいように、当たってはやるという表現でとどめましたので、要はきっちり評価ができるように、市に、市長に求めていくということで、この規定についての市長の方も了解をいただいているというか、最後は、そういう説明もしたことございますので、やりようによっては十分にできるかなというふうに、な理解で、条例を規定したところです。以上です。監視評価というのは、はい、監視評価の方法については、これもいわゆるこれまでの活動の延長線であるということで、議会で言えばやっぱり本会議における提言、監視に対するなんすかチェック項目もあるし、常任会もあるし、あとさらに新しく作る政策の研究や調査の中でやっていくことも可能であるということで、なんていうんですか、これも広い意味で議会活動の中、全部の中でそういう活動をもっと目に見える形でやっていくということで、足んないのはやっぱり市民に対する報告と市民からの反応の受け入れが足んなかったと思うので、そこを補強していただければよろしいかなと思います。はい、ありがとうございました。ただ言われたで分かったんですが、ある程度の文書化の裁定を受けば、みんな